闇の正義の名のもとに。俺は海賊王になる男だ。おとなしくやられておけ。六王眼。ペロリ。鬼切れ。生意気だ。野郎ども、気合い入れろ。ふっはふっは。相手にならないな。相手をしてやる。いい加減にしろ。ふんふんは真っ二つだ。海に行く人だな。文句になってやる必要はない。まずはこっちの頭を先に潰してもらおうか。どうだ。この戦争を終わらせに来た。続くから一旦休憩ね。頭が高え。三頭鬼切れ。やる気なら不気丸ポーズ見返る。行くしかねえだろ。行くよ。鬼切れ。もう少し解放しなきゃな。